息子さんがドライブで運転手をしていて、お母さん助手席に乗ってたらしいんです。ただ、運転の途中で車がパンクしちゃったんですね。タイヤがパンクしちゃったんですね。で当然のことですけども、日本だとね、なんかJAF かなんか呼んだりするかもしれないけど、私もアメリカにいたのでよくわかるんですが、アメリカ人って自分でとっとと直すんですよ、女性でも男性でも。だから、その、お母さんと息子さんが乗ってた車に乗ってたお二人も当然息子さんもいましたし、すぐ車を脇にどけてね、タイヤを変えてたんです。そしたら息子さんがタイヤを変えてる最中に、あろうことかジャッキってあるでしょ、こう車を持ち上げる、あれが崩れてしまって、息子さんが車の下敷きになっちゃった。その時に60代のお母さん何をしたの？いきなり一人で、たった一人で車持ち上げたんです。車持ち上げて一人で息子を助けた。これすごくないですか？私たち60には全然手が届いてないけれども、60代で車で少なくとも数トン、ね、以上あると思うけれども、そんなのをたった一人で持ち上げるね。多分このお母さんにもう一回やってくれって絶対できないと。改めてもう一回数トンの車を一人で持ち上げてください、絶対できないと。なぜできたかというと、とっさにお母さんももう無我夢中で息子を助けない、だって生きるか死ぬかの状況なんだから、もう考えてる暇もないね。で自分が助けるしかないって思ったんでしょうね。だからスパッとそんなことができちゃった。これお母さん後で冷静になった時に絶対びっくりしたと思う。すっごいことできちゃったなって。いやだからもうね、多分二度ともできないと思う。もう一回やってみろって言ったらきっとできないと思う。でもその時はそんな状態だったらできたんですよ。だけど普通尋常で考えたらこんな力発揮できるって私たち思えないでしょ、同じ女性としてね。だけど人って時としてこういう力発揮できるんです。